皆さんこんにちは、ジーナでーす。今日は前回の続きいきましょう。今週のコンビニ新商品のパンとスイーツの後編をお送りしたいと思います。買ってきた商品はこちら。では早速食べていきましょう。はい、ではこちらからいきましょう。ローソンですね。ゴディバとウチカフェとのコラボ商品です。ショコラドームバニユ。はい、中開けるとこんな感じです。はい、断面はこんな感じ。チョコレートばっかりというわけでもなく、真ん中にこのなんか白いバニラっぽいのもありますね。はいはい、おいしい。このね、真ん中の白いのはね、バニラムースって書いてあるんですけど、なんかね、バニラクリームみたいな感じですね。ムースっていうよりもチョコレートのカスタードとチョコチップとこの白いバニラムースをこのチョコレートのスポンジで巻いて、さらにこの一番上にドーム型のチョコレートムース、それが乗っかってる形になります。まあ、チョコレートのカスタードだったり、スポンジだったり、ムースだったり、チョコチップだったり、いろんな味と食感のチョコレートが使われてるんですけど、結構な量でこのバニラムースが入ってるので、全体的にミルクチョコレートっぽい味が強いですね。でもね、一番上にカカオニブがトッピングされてたりとか、中のチョコチップは結構濃厚だったりして、カカオの風味はね、かなり強いです。で、また一番上にプレートが乗っかっています。うん、おいしい。はい、前編ではゴディバのパンをご紹介しましたけれども、後編ではウチカフェとのコラボ商品ですね。やっぱりね、ゴディバのチョコレートスイーツ、どれも外れがないですね。今回も美味しいです。まあちょっと高いんですけどね、今回も450円。まあいいお値段ですけども、でもね、そのくらい出す価値はあるスイーツだと思います。はい、ウチカフェとゴディバのコラボスイーツの一つ目ですね、チョコレートのドーム型のケーキです。濃厚なチョコレートケーキです。ぜひこちら試してみてください。はい、引き続きローソンです。こちらもゴディバとウチカフェのコラボ商品です。エクレールショコラエトワール。はい、中出すとこんな感じです。はい、断面はこんな感じです。こっちはね、ちょっとビターですね。苦味って言ったらちょっと語弊があるかもしれないんですけど、カカオ自体のなんか苦味とか渋みたいに近いようなものを感じます。すごいなんか加工感が強い、もう大人のエクレアって感じで、これね、上にね、カカオニブとよーく見るとね、金粉が振ってあるんですよ。まあ、ほとんど見えないけど、うっすらかかってます。さっきのケーキがすごくミルクチョコみたいな感じだったんで、すごい対照的ですね。このゴディバコラボ2品なんですが、全然ちょっとね、チョコレートのテイストが違いますね。こっちはね、大人な感じ。はい、若干甘さ抑えめの加工感の強いビターなチョコレートクリームの入ったエクレアです。このカカオニブの、ね、食感がとてもいいです。ぜひこちらも試してみてください。はい、ではセブンイレブン行きましょう。マリオのミックスロール。はい、セブンイレブンではですね、スーパーマリオの35周年キャンペーンということで、いろんなコラボ商品が出てるんですが、フードメニューもいくつか出ています。今日ね、4つ買ってきました。はい、まずはこちらですね、マリオのね、これ、ね、惣菜パンです。はい、中出すとこんな感じ。すっごいボリューミーですね。中にね、ナポリタンとコロッケと卵サラダが入ってます。ほら、こんな感じですね。たっぷり入ってます。どこからかぶりつきましょうか。ちょっとコロッケからいきましょうか。コロッケはね、トマトケチャップで和えてあるので、ここもトマト味だし、
あとナポリタンも入ってるからね、やっぱりの全体的にトマト系のお子様ランチ系の味付けですね。うん、卵も美味しい。ナポリタンいきましょう。こっちもね、あの昔懐かしい感じ、あの喫茶店の口の周りが真っ赤になるみたいな、あんな感じのナポリタン。焼きそばパンとかね、こういうスパゲッティロールとかあんまり食べないんだけど、たまに食べると美味しいですね。はい、ちょっとあの菓子パンばっかりでもあれなんで、ちょっとこれマリオに便乗して今日は惣菜パンも入れてみました。ナポリタン、コロッケ、卵サラダの入ったボリューム満点な惣菜パンです。ぜひこちらマリオ好きの方もそうでない方もぜひお試しください。はい、マリオのコラボ商品まだまだ続きます。ヨッシーの緑のメロンパン。はい、中出すとこんな感じ、すごいメロンの香り。はい、中こんな感じですね。なんか2色のクリームが塗ってあります。はい、断面はこんな感じです。すごいメロンの香りがすごいですね。もう口の中メロンがいっぱい。うん、おいしい。生地はね、柔らかもちもち系です。で、中はメロン果汁入りのメロンクリームとホイップクリーム。メロンのあのみずみずしいメロン、もう本当にあの切りたてのメロンのような香りがね、すごく香ってきます。うん。生地に対してそんなにクリームがもりもりっていう感じじゃないんですけど、もうとにかくメロンの香りが強いので、全然その物足りなさとか全くないですね。はい、あんまりあのこの冬ってね、メロンのテイストのもの出てこないと思うんですけど、メロンの風味がたっぷり楽しめるメロンパンです。ぜひメロンテイストが好きな方はこちらお試しください。はい、こちらもマリオのコラボ品です。キラキラスターの牛乳寒天。はい、かわいいお顔はついていますが、これはね、フィルムですね。これは剥がして食べます。はい、こんな感じですね。上のソース結構ドロッとしてます。うん、つるんとした牛乳寒天にパインソースです。あのね、パインソースは結構甘め、すっきり爽やか系かと思ったら結構、ね、ソースが甘いです。むしろね、牛乳寒天の方がさっぱりしていて、さっぱりとした寒天に甘くてドロッとしたパインソースがかかってるって感じで、結果的にはね、結構ボリューミーです。サイズもたっぷり入ってていいですね。はい、セブンさんね、しばらくあのみかんの牛乳寒天すごい続いてたんですよ。最近ちょっと見ないなと思って、こういう牛乳寒天系ね、久々じゃないですかね。キラキラスターの、キャラクターがとっても可愛い牛乳寒天です。パインソースがね、美味しい、甘くて美味しいです。ぜひこちら試してみてください。はい、マリオコラボ4品目ですね。ピーチ姫のドルチェ。はい、開けるとこんな感じ、可愛いですね。上に絞ってあるのはね、レモンホイップクリームで、この赤いのがイチゴゼリー でこのね、青いの何かと思ったらね、これミルクゼリーだそうです。はい、で断面、この上側がいちごのレアチーズムース、下がね、いちごのゼリーだそうです。ピーチ姫のドルチェだけど、ピーチじゃないのね、いちごだそうです。いちごのムースだけ。うん、あのね、フルーチェみたいないちごの味、それがレアチーズムースになった感じですね。いちご感はね、フルーチェ、あの味、いちごゼリー。こっちはのいちごジャムみたいな、そういう味ですね。あのね、甘酸っぱいいちご、いちごの甘酸っぱさが効いたレアチーズ、そんな味ですね。プラスレモンのホイップもあるから、爽やかさがね、さらに追加された感じですね。甘いんだけどさっぱり爽やかにいただきます。うん、はい、ピーチ姫のドルチェはいちご味でした。とっても美味しいレアチーズスイーツでした。ぜひいちご好きの方はこちら試してみてください。はい、じゃあ最後、ファミリーマートから焼き菓子を2点、お伝えしたいと思います。ガトーショコラとチョコがけバームクーヘン。これ前からありますけどね、なんかリニューアルっぽいですね。
どちらものケンズカフェ東京の宇治家シェフ監修の焼き菓子です。今週ファミリーマート全編で結構4品も紹介してね、残りチーズテリーヌっていうのが今週出るんですよ。それやりたかったんですけど、なんかね金曜日発売だそうで、ちょっと撮影間に合いませんでした。またそれちょっと別件でできそうでしたらご紹介します。前から気になってたガトーショコラ、これ実はちょっとまだ食べたことないんで、このガトーショコラからいきましょう。はい、中出すとこんな感じです。うん、うん、あ、おいしい。普通にあのスイーツとして出てくるガトーショコラあるじゃないですか、あの全然もうそれに匹敵するぐらい普通に濃厚でめっちゃ美味しい。やっぱでもチョコレートがいいんでしょうね。すごい美味しい。うん、やばい、もう100個ぐらい食べたい。ちょっと今まで食べたことなかったんで、どんだけリニューアルされたのかよくわからないんですけど、もうとにかく美味しいです。すごい濃厚。はい、じゃあチョコがけバームクーヘンの方いきましょう。はい、中出すとこんな感じ。なんかすごい美味しそう。はい、断面はこんな感じです。うん、美味しい。美味しいけどチョコ感はやっぱりさっきのガトーショコラの方が強いですね。こっちはやっぱりあのバームクーヘンの風味が口いっぱいに広がります。周りのチョコレートもそんなに強く主張するわけじゃないんで、ほんのりチョコレートが香ってくる感じですね。いや、ちょっとわかんない、さっきのあのもうガトーショコラの後に食べたからちょっと薄く感じるだけかもしれないけど、チョコレートの濃厚さが好きであれば、まあ、断然ガトーショコラですね。このチョコレートの風味すごくいいですよね。いつもあのこのケンズカフェ東京のシリーズで使ってるチョコレートと同じだと思うんですけど、カカオの風味が豊かでね、すごいなんかね、あのなんかちょっとフルーティーな感じの香りをすごい感じるんですよ。これカカオの香りだと思うんだけど。はい、焼き菓子系好きな方、あとバームクーヘン好きな方はいかがでしょう。こういうチョコがけのバームクーヘン出てます。これね、チョコレートが美味しい。ぜひこちらも試してみてください。はい、ごちそうさまでした。後半も美味しかったですね。今回のおすすめは、まあやっぱりね、あのゴディバの2品はまあもう安定のというか、美味しくて当たり前な中でやっぱり美味しいを出してくるあのゴディバシリーズはね、素晴らしいなと思いますね。でもね、あのまあショコラドームの方は普通に美味しかったんですけど、あのエクレアの方はね、結構苦味が強かったんですよ。やっぱあのゴディバのシリーズってすごい人気だから、出せば売れる商品じゃないですか。ああいう商品の中でね、あそこまで結構しっかり苦味を効かせたあのビターなチョコレートを出すって結構ね、勝負じゃないかと思うんですよね。あそこはちょっともしかしたら好き嫌い分かれるかもしれないですね。だからむしろあのビターなチョコレートが好きな人はね、あれちょっと食べてみてほしいです。あと私何気にね、ファミマのね、あのケンズカフェ東京のシリーズのチョコレートですね、あれ決まったチョコレート使ってるんですよね。あれね、美味しいなと思います。で、今回のねガトーショコラ美味しかったですね。あれファミリーマートちょっと前に円形のガトーショコラ出したんですよ。濃厚ふんわりガトーショコラとか、なんかそんな名前だったと思うんですけど、あれよりね今回の方が私好きです。濃いチョコレートが好きな人はね、あれぜひ試してみてください。はい、というわけで前編後編、今週もコンビニの新商品のパンとスイーツ見てきました。今週もね、またちょっと別件なんかできればなと思ってるんですけど、やっぱりバレンタインシーズンなんでね、ちょっとバレンタインに関係するもの、今しか食べられない限定スイーツとか、その辺をちょっとチェックできたらなと思ってますので、また何か出せたら出したいと思います。ぜひお楽しみにお待ちください。はい、では今日もご視聴いただきましてありがとうございました。また次回もお待ちしています。ジナでした。